はい、こんにちは。今日なんですけれども、最近やっている背中のトレーニングの一つでラッチョプルダウンなんですけれども、その中でめちゃくちゃ背中に入るやり方を見つけたのでシェアしていきたいと思います。まあこう15分腹筋とかデブのための腹筋とかダイエットとかそういうのではレクチャーをしているんですけれども、今日のはそのレクチャーっていうよりはもうシェアみたいな感じで、これめっちゃ入るよみたいな感じで、紹介していきたいと思います。まあそのやり方を見つけてから、そのやり方をやった日はもうすごいパンパンになるんですよね、背中が。これだみたいなということなので、すごい効くので紹介したいと思います。まず、回数、レップ数からなんですけども、自分の場合は、12から15回ぐらいのレップ数で扱える重量で、行っております。大体は3セットぐらいかな。自分ラッププルダウンやるとき大体9セット3種目みたいな感じでやることが多いので、大体今3セットぐらいって感じですかね。普段のラットのバーっていうのはこれじゃないですか。これではなくてこちらです。パラレルグリップで引ける、ラットプルダウンのバーになります。これを使っていきます。はい、すごく一般的な道具じゃないですか。角度なんですけれども、こういうような感じで、ちょっとスーパーマンが飛んでるみたいな感じの角度で、引くのは頭の後ろに引く感じです。で、ここからこうですね、ちょっと斜めに入れる感じです。はい、だからちょっと普段の角度とは少し異なるんですよね。こういう感じを斜めに入れるっていう感じで、すっごい効くんで、ぜひぜひ試してみてください。やっぱり大円筋にすごく入るので、なんか背中って見えないから、やっぱり俺はね、もう見せかけの筋肉の人間なんで自分で見えるところを鍛えたいっていう、正面の方が見えるから正面の方が体鍛えてるからテンション上がるんですけれども、これは大円筋に入るので、大円筋だったら前からも見えるので、めちゃくちゃおすすめです。はい、ということで今日は最近自分がやっててめちゃくちゃ背中に入るラットプルのやり方を紹介させていただきました。これね、本当におすすめなんで、まあ普段、自分の場合は普通のラットプルダウンは高重量というか、まあ、大体6回から10回のできるやつでやった後に、まあ、12回から15回くらいやってますので、よくネガティブ意識してみたいな感じでやっているので、ぜひぜひ試してみてください。それでは